いちゃんこれ大変だよね。ソフトクリームとかだと食べてはい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、ミルカと言います。
私たちは見てわかる通り、わかんないかな、南米はアンデス地方の民族音楽をやっています。今日30分このステージを務めさせていただきます。レディーゴーファイナルということでね、できるだけ盛り上げるお手伝いをしたいなと思いますので、皆さんいろいろ聴いてください。今ムナスカチャイっていう曲です。愛してるI love you という意味だそうです。はい、2曲目はあれですね、このフォルクローレっていうジャンルで一番有名な曲ですね。コンドルは飛んでいくと言います。です。ぜひ聴いてください。コンドルは飛んでいくです。歩いてたもんね。ありがとうございました。コンドルは飛んでいくという曲ですね。このメロディー聞いたことある方、ありがとうございます。非常にねこの曲は
サイモンとガーファンクルが歌って1970年代ぐらいですかね、歌って非常に有名になった曲です。元は南米の民族音楽なんですね。はい、はいっていう曲です。次はヤキルナという曲です。フォルクローレっていう曲はジャンルは結構南アメリカは実は南米の奴隷の文化が結構あるんですね。そういう奴隷文化の中に脈々と息づいた、音楽なんですけど、結構陽気な曲もあるんですけど、なかなか心に染みるような静かな重い曲もあるんですね。ヤキルナはその中の一曲で、結構静かな中にも魂に響くような曲になってます。はい、大丈夫。そうですね。ヤキルナ、人々の悲しみという意味です。はい、では聴いてください。ヤキルナです。ここいいですか？
リャキルな人々の悲しみという曲ですよね。非常にこう悲しみを表したようなこう重いちょっと切ない感じの曲ですね。はい、後半3曲になります。後半はねちょっと陽気なフォルクロールの中でも陽気な曲を中心に演奏したいと思います。中女の花咲く頃にっていう曲なんですね。はい、我々の音楽をじーっとして聴いてるもんじゃないので、次の曲私手を振るところがありますので、一緒になってよかったら手を振ってください。一緒に楽しんでほしいです。それで私が手を休めたら一緒に休めてください。疲れちゃいますから。肩痛くなっちゃいますからね。では中女の花の咲く頃にという曲を聴いてください。
花の札幌にという曲ですね。はい、最後のラスト2曲ですね。これモリエンドカフェという曲なんですけど、次の曲は日本では多分皆さんはコーヒールンバという曲名で聞いたことがあるんじゃないかと思います。このコーヒールンバも元は南米、どっちかというと中米の方なのかな、原曲はベネズエラ南米南米ですね。ベネズエラっていう国の曲になります。はい、ではモリエンドカフェコーヒールンバですね、聞いてみてください。モリエンドカフェコーヒールンバでした。はい、ありがとうございます。この曲なんか聞いたことある人あったこと、はい、やっぱ有名ですね。はい、フォルクローレっていうジャンルはあんまり聴いてる人は少ないんですけど、実はいろんな BGM とかで使われてることが多くて、聞くとなんか聞いたことあるなっていう曲が多いのが、フォルクローレの特徴ですね。では最後の曲になりました、トゥナパピタという曲ですね。意味は知りません。トゥナパピタで結構ノリのいい勇壮な曲ですね。トゥナパピタ、子芋ちゃん、ちっちゃい芋、子芋ちゃん、可愛いお嬢さん、女性のことを称して子芋ちゃんって言ってるようですね。トゥナパピタですね。結構ノリのいい曲なんで、手拍子8拍子よろしくお願いします。
途中で「はあ」ってやるところがあるんで、ぜひ一緒にこうやったら「はあ」ってやってくれるとちょっと練習しましょうか。非常に嬉しいですね。ビビレパラティはあ、もう一回ビビレパラティはあ、いきましょう。手空いてますか？空いてます。
ありがとうありがとう。